才川さんの好きなもの？いや俺に聞かれても知らないけど。でも宇佐田さん、才川さんと仲いいんですよね。あの人の年すら未だに知らないからね。テスト期間中のお礼にご飯を作れたらと思って、好きな食べ物とか知りたかったんですけど。太郎の好きなものは聞かなくても丸分かりだよね。小太郎、お前の一番好きなのって何？みっちゃん。大好きなのは？みっちゃん。いや、あの、今知りたいのは好きな食べ物で、しかも小太郎のじゃないんですけど。これも大好き。大丈夫ですか、龍一様？ちなみに私も龍一様が大好きです。才川さん、あの才川さん、いつから話を聞いて。失礼ながら、小太郎様の一番が龍一様で嬉しいというご発言から。ちなみに小太郎様、私は小太郎様の何番目でございましょうか？さっちゃん。今夜は龍一様の試験終了と素晴らしい結果のお祝いに、お二人の好みから考えたスペシャルメニューにいたしました。俺と小太郎が好きなものばっかりだし、テスト中だって才川さんやおばあさんにいろいろ助けてもらって。それじゃあいただきます。いっちゃうまい。わあ、小太郎、寝ぼけて兄ちゃんの指食べるな。わっちゃう。兄ちゃん。おはよう。どんな夢見てたんだ？こった、兄ちゃんとばあちゃんとさっちゃん、みんなでいただきました。そっか。